こんにちは、井出急トヨタインター店の市川です。お客様からのご注文で、難関の新作タイヤ、CRS が、入荷しました。サイズが275-3519というとても大きなサイズなんですが、隣に、トヨタの CHR の2255018というタイヤを並べてみたんですが、その違いが、よくわかると思います。大手国産メーカーの、似たタイプのスポーツタイヤと比べて約半額で、ご購入いただけます。気になった方はぜひ井出急トヨタインター店にご相談ください。よろしくお願いいたします。